超進化速度加速します。超進化速度到達。チェンジシンカリオン700のぞみ。うわぁ、事故は起こっちゃった。あそこにいるのはハルトくん。ハルトくんが危ない。飛びちゃうぞ、飛びちゃうぞ。助けてー、誰か。ハルトくん。うわー、やられたー。うわー、事故は起こるさ。飛びちゃうぞ、飛びちゃうぞ。うわー、誰か助けて。大人の人呼んできて、僕が助ける。超進化速度加速します。もっともっと加速します。子供だってシンカリオンになれるんだもん。超進化速度到達。チェンジシンカリオン700のぞみ。シンカブレード。ムカデめ、ハルトくんを離せ。くらえ、シンカブレード。うわー、やられたー。助かったよ、シンカリオン。ありがとう。君は初めて見るシンカリオンだね。ありがとう。かっこいいよ。あれ、君は初めてのプラレールくんじゃないか。昨日遊んだよね。うわー、驚いた。君がシンカリオンになってたんだね。ありがとう。今日も一緒に遊ぼうね。じゃらじゃらしてとても楽しいよ。楽しかった子はグッド評価のボタンを押してね。コメントも待ってるよ。シンカリオン好きな子はどんどん教えてね。バイバイ。